この剣は友のために。祈ってんのか、光。やめとけよ。んなことに意味があるなら。そいつらは砂の中にいねえ。今頃、剣を握ってる。祈ってなどいない。ただ、考えていた。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は友のために。時間だ、王子殿。行こう、リツ。ビビんなよ、光。そのまま返す。俺は成り上がるんだ。天に届くくらい上。こんな地べたで死んでたまるかよ。心強いなリツ、進むぞ、布告のために。行くぞ。とどめだ。やってやる。ほらよ、ちょっと来な。このまま進むぞ、リツ。おう、よし。光殿の活躍で敵がひるんだ。今こそ好機です。時は来た。我ら九国が砂漠の覇権を握る時だ。無限殿が率いるのは九国が誇る最強の兵。荒れ狂う風となり南の軍勢を散らしましょう。そして交尾で木をうかがう砂たちが一気に流れ入る。風が開く道を砂が舞うのです。火山、相も変わらず見事な策だ。戦場のすべてを見通すその目、さすがは九国の足よ。五分。戦に運などない。あるのは力のみ。弱者の屍の上に強者が城を築くのだ。吹き潜め、不国の砂嵐よ。下船な南の民どもも、力の差を見せてくれよ。うーん、鬼神のごとき強さ。あれが九国の赤き鎧。アゲハ。はっ。
弱な。その程度か、南の民どもよ。サチ分隊長、光振り返るな。来るぞ。光、無事か。我らは気高き九国の砂、ひるまず舞い続けるのだ。背中は任されたぞ、光。ではこちらも任されよう。進むぞ、雷鳴。やってやる。ちょっと来な。どう攻める？やっ！こちらの番だな。せっ！いざ！ここからだ。いや、やっ。ほらよ。どう攻める？あはっ、貫く。待て、リーズ。勝負はついた。無駄に血を流すことはない。光、来たな。あれが敵の総大将。ひるむなよ、光。散っていった友のため、負けはせん。決して。己九国、我ら同胞の仇め。行くぞ、皆よ。来るぞ。どう攻める？やっ。行くぞ。ふっ、もらった。やってやる。くわっ。いざ。いや、とどめだ。はっ。行くぞ。せっ。ふっ、ほっときな。どう攻める？いざ。ああ、ごめん。ほらよ。やっ。やってやる。くわい。ここからだ。やっ。いざ。どう攻める？やっ。
ここからだ。せん。た。殿のために。は。とどめだ。まだだ。会心の槍。よし。苦国の誇りとともに。終わりだ。まだだ。覇権をやるものか。貴様ら呪われし一族に。はっ。兄上。軟弱めが敵に情けをかけるとは、クケの名を汚すな。敵将は討ち取った。勝利だ。へっ。陛下、この栄光を得るため多くの血が流れた。しかしよくぞ勝ち取った、無限光。南が下り、敵はついえた。苦国は栄華を極めるだろう。陛下。光よ、世はいささか疲れた。兄上、敵将が今はに我らを呪われし一族と。やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。気にするな。兄上も聞こえるのですか、あの声が。無限将軍に栄光を。その体験により苦国は勝利へ導かれました。貴様もよくやった。名を覚えておこう。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。強き苦国にふさわしくない。お前は強えよ、光。敵将を追い詰めたんだ。何を言う、皆の力だ。幼い頃から一度も剣でお前に勝ってね。王子なのに実力で兵の分隊長まで任されてよ。下民での俺から見りゃ、お前は雲の上を歩いてる。リツ、何を言う。俺はずっとお前と共にいる。そうかよ。追いついてみせるぜ、必ず。また死に損なったな、光よ。長い戦いだった。失った同士に勝利を捧げよう。
共に戦えて光栄だった、雷鳴。我ら冥家は九国の槍。おや、もう一人の功労者をお忘れか。忘れぬさ火山、そなたの策あっての勝利だ。勝利こそ史上の美酒なり。今宵の酒はうまいぞ、光殿。いや、祝杯をあげるにはまだ早い。戦はまだ続く。それまでは辛抱だ、火山。やれやれ、光殿は相変わらず真面目だな。すべての戦に決着がついたとき、改めて杯を交わすとしよう。ああ、約束だ。光様、今日も精が出ますな。ほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ、平和な証拠だろ。違いね。光様、俺にも教えてくれよ、剣。いいだろう、棒切れとて抜いたなら容赦はせんぞ。筋は悪くない。次は脇を締めることだ。あ、はい。およしなさい、殿下。下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った。何が友ですか。下民は腐った飯を漁る国の恥です。同じ九国の民だ。侮辱するな、決して。失礼を。うちの領主様をなめんなよ。光様、ありがとう。俺らを大事にしてくれる最高の領主様だ。礼には及ばぬ、民あっての国だ。光様。どうした、月。酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして、私たちでは。わかった、すぐに行こう。
だと思ってる。無限将軍の兵隊長様だぞ。戦は終わったんだ。兵隊がでかい顔すんな。無礼な客らしいな。光様だ。助かったぜ。城を追い出された光王子か。格下げってやつか。王から見放されたな。おてめえ言わせときゃ。王はもうご老体だ。勢いは衰え、戦をしなくなった。もうじき無限将軍に王座を譲るだろうさ。分かったら酒をつけ。俺は無限将軍の兵隊長様だ。騒がしいな。静かにしてもらおうか。なんだ王子殿。騒ぎたいなら俺が相手になろう。その剣抜いたのなら覚悟を持てよ。いざ。こちらの番だな。これでどうだ。ここからだ。錆びたれ尻。行くぞ。錆びたれ尻。ここからだ。ごめん。まだまだだ。参った。さて、おとなしくお帰り願おうか。さすが光様。邪魔したな。酒を楽しんでくれ。光様、ありがとうございました。礼など、俺は務めを果たしているだけだ。あなた様が城下町の領主になられて本当によかった。見てください、皆の顔を。よく笑うようになりました。ご無沙汰しております、殿下。弁慶。そなたが一人で城下に来るとは珍しいな。何かあったのか。殿下、何も聞かずに西の城郭へお越しください。折り入って
お話がございます。わかった、行こう。それでは西の城郭にてお待ちしております。こちらの番だな。サビタレギリ行くぞ。サビタレギリこちらの番だな。殿のためにとどめだ。クコクの誇りとともに。まだまだだな。いい技だ。陛下、なぜ城下へお呼びくだされば城へ伺いました。城では語れぬことだ。光よ、余は生涯をかけ国を広げてきた。戦いに明け暮れ多くの血を流し、そして悟った。その先にあるものは無だと。光よ、お前は九国に何を求める？友です。共に生き、同じ志を抱く仲間です。私は願っています。争いのない、血の流れぬよう。城下を任せたのは資質を見極めるためだった。そして見事お前は城下を結束させた。光よ、お前に九国の次なる王を任せたい。陛下、何を。私などふさわしくありません。兄上がいます。無限は欲深い。世のすべてを欲すほどに。あやつの軍に不穏な動きがある。猶予はない。軍の動きを抑え、お前を王に迎える備えをする。考えてくれ、光よ。父上、
私も願っております。光様が王となる九国を。俺が王など。しかし軍の不穏な動きとは。兄上は何を考えている。状況をつかまねば。探りを入れてみるか。事情を知る者に。あの男、確か城で重宝している商人だったな。あの男ならば事情を知っていそうだ。ただでは口を割らないだろうが。頼もう。九国城の状況を知りたい。城へ物品を運ぶそなたなら。ええ、お話できますとも、領主様。しかし、それには私にも危険が伴います。相応の礼はしよう。これでどうだ。さすが領主様、よう知っておいでだ。九国軍に大量の武器が運び込まれると噂があります。兵の話を耳にしました。無限将軍と武器商人が英雄の丘で密会するそうです。無限将軍は戦を起こす気ですよ。やはり父上の話は本当なのか。話をせねば。問うのだ兄上に。密会があるという英雄の丘へ行こう。行くぞ。今だ。ここからだ。おめえ。こちらの番だな。せい。まだまだだな。
相手になろう。ここからだ。行くぞ。会心の槍、見えたぞ。こちらの番だな。殿のために。とどめだ。いざ。九国の誇りとともに。こちらの番だな。せい。ここから。はっ。ごめん。こちらの番だな。ふっ。せい。まだまだだな。行くぞ。ここからだ。いや、止めろ。行くぞ。世辞はいい。剣が錆びる。ここからだ。行くぞ。こちらの番だ。まだだ。まだだ。まだまだだ。行くぞ。ここからだ。いざ。ごめん。こちらの番だな。会心の弱さ。ここからだ。会心の弱さ。帝国の誇りとともに。
人の気配はない。兄上はまだ来ていないようだな。戦の話が本当であれば、兄上を止めなければ。お呼びですか、陛下。家宝の剣を手にし数百年。クケは砂漠を赤く染め続け、大国となった。栄華とは犠牲を伴うもの。クの名を誇りに思います。無限よ。お前は苦国に何を求める？力です。力なき無数の弱者は強者が束ね従えねばなりません。それがよ、力こそが全てです。無限よ、呼んだのは他でもない、次期王位についてだ。存じ上げています。我が弟光に王位を与えられるご意志を。何？陛下、あなた様は老いた。そしてこの国も取り戻してやるぞ、あの強き苦国を。よう、光。俺はあれから兵隊長にまでなったぜ。お前は雲の上から落っこちたみたいだがな。リツ、なぜここに？無限様と武器商人の密会があるはずなのに。か？光、お前は罠にかかったんだよ。あの王は終わった。これからは無限将軍の時代だ。町が始まったか。リツ、そこをどけ。国は動いてたんだよ。王子殿が遊んでるうちにな。無限将軍は苦国を変える。で、光、お前はここで死ぬんだ。いつ？なぜだ？俺は成り上がりたいだけだ。だから強い方につく。無限様は約束してくれたぜ。お前の首を差し出せば将軍直属の地位を下さると。というわけだ。悪いな、光。俺は戻らねばならない。守るものがある。
リス、そこをどけ。いいぜ、お前を砂に埋めたらな。リス、行くぞ。来るなら来い。ここからだ。これでどうだ。行くぞ。ふっ。ここからだ。来るなら来い。行くぞ。とどめだ。いざ。そこ。止め。まだだ。使うぞ。ここからだ。使うぞ。いざ。来るなら来い。イエッ。ここからだ。使わせてもらう。こちらの番だな。これでどうだ。来るなら来い。イエッ。まだだ。使うぞ。行くぞ。とどめだ。いざ。そののために。止め。こらえ。このままでは間違う。戦いの最中によそ見か。随分と舐められたもんだ。俺とお前じゃもう格ってもんが違うんだよ。町に戻りたきゃ俺を倒してから行くんだな。不本意だがそうさせてもらう。来るなら来い。ここからだ。来るなら来い。行くぞ。使うぞ。こちらの番だな。とどめだ。ここからだ。死ぬな。騒げ。滅散。まだだ。来るなら来い。使うぞ。行くぞ。こちらの番だな。そこをどこ。ごめん。いざ。ここからだ。この力は。
いるか。こちらの番だな。いや、行くぞ。こちらの番だな。そののためにとどめだ。いざ、行くぞ。ここからだ。いざ、まだまだだ。強い。くっそ、なぜお前に勝てない。俺とお前と何が違うって言うんだ。どうした。何を見てる。殺せよ俺を。勝負はついた。光、血が流れてんだろ。切り刻めよそいつを。黙れ。貴様は消えろ。誰と話してやがる。呪われし一族か。行かねば城へ。放ちました。町はもう。光様、どうか九国をお救いください。その温かな手で。なぜだ。なぜ俺の友を。許さん。許さぬぞ無限。あなた様は老いた。そしてこの国も取り戻してやるぞ。あの強き九国を。
光が王だと？あの軟弱に何ができる？光こそ苦国の王たる資質はある。ほう、なんだそれは。わからぬ、貴様にはな。少子、自ら剣を捨て安寧に身を隠した王よ。貴様が築いたものは幻、世が真なる城を築いてやろう。その屍の上にな。できたか。私が王となります。苦国を導いてみせます。血を流さぬ国へと。無限は強大だ。今は決して叶わぬ。国を離れ、かつての仲間を集めよう。あの者たちが集えば苦国に光を。か弱き王だった。他に志を託すなど無力の極みよ。世こそが絶対の王となる。戦の豪華に世を包もう。わ、父上は苦国を戦に染め悔いていた。そして俺を信じてくれた。友と生きる道を。無限、貴様に苦国は奪わせん。父上の意志を継ぎ俺が王となる。
様のような軟弱がか。なぜ城下に火を放った。彼らに罪はない。だが貴様が死ねば世に歯向かう矢もしれん。目は摘み取るものよ。無限貴様少子な愚帝よ。その程度の剣で世に抗おうとは言ったはずだ。父家の名を汚すなと。無限弁慶。やつめ、我が兵の包囲を突破したか。殿下、ここはお任せよ。あなた様こそが苦国の道です。陛下はその道を信じられた。そして私も。この弁慶、若輩どもにやられはしませぬ。どうかかつての同胞をお集めください。殿下どうか。皆死んだ。皆の犠牲無駄にはしない。国の話聞きましたか。クコクがどうかしたのかい。弟王子が反乱を起こして兄王子と争いになったらしいんですよ。王様が亡くなって兄王子が後を継いだとか。なんてこった。ここんとこ戦もなかったってのに。この地から旅だと。国を離れかつての仲間を集めよう。まずは海を渡り東に向かう。東の学者の都と呼ばれる町、そこに火山がいると聞いた。お主の力が必要だ。待っていろ、六国よ。必ず戻るぞ。我が